はい、どうも、迷惑外国人です。なんですか？バカムード。今日はマイプロのハンネルがお休みみたいなので、あれ気づいちゃいましたか？いつも電車の中で踊ってる俺たちが代わりにやっていく。お疲れ様です。今日はこいつ、ラムネ食べてみた。牛丼。いただきます。これでも食らえ。コーラとピッツァの方が美味しいね。わーお、たまんねー。夏の終わり、いやファイナルフラッシュいやです。Today's 毎日投稿チャンネルズプリンスかませー。100やー。黙れ。バカムード。せい。もう分かったって。ほージャパニーズ寂しい。黙れ。ノリが悪いね。俺悲しいよ。明日は総武線で踊ります。アホ。 See you next time。 もうええわ。マジでありがとう。